ミヤマジュズスゲカレックスディシティフローラフランチは、カヤツリグサカスゲ属の植物の一つ。全体に鮮やかな緑の柔らかい草で、まばらな細長い帆をつける。時折花方内からこぼを出すという特殊な性質がある。全体に柔らかな火力性の多年性草本。帆服枝は出さず、まとまった株を作るが、大きな株にはならない。家系は、 長さ40から80センチメートルに達し、葉はそれより長くない。葉は柔らかくて、幅3から7ミリメートルほどになり、滑らか。戦力色をしている。器部の鞘は、赤葛色から黒か四色に色づき、繊維状に細かく裂ける。牡蠣は4から6月。家形は滑らかで全部で4から6個のコボがあり、各節から1内し2個のコボが出て、いずれもが有刺性、つまり、 先端側に、お花部がある。すとは、基部に長い鞘があり、用心部は、下方のものでは養上によく発達して、長さ5から15センチメートルに達するが、家計の長さを超えない。こぼは、長さ2から4センチメートル、全体に、単力色で線柱形をしており、先端部は、線形のお花部でこの部分は短く、それ、以下に目花をやや間を空けてつける。 また側コボでは、目花の花砲の中から、柄が伸び出してその先に、簡単なコボを作るのが時折見られる。お花輪ペンは、半透明か、稀に褐色を帯び、先端は尖る。目花輪ペンは白身を帯びるか褐色を帯びて、先端は尖る。花砲は、目花輪ペンより長く、全体に、皮心型で、長さ10から12ミリメートル。 1> 幅1.3から1.6ミ、mm、リメートルと細長く、表面は滑らかで量の間には細かい脈が多く、先端はとても長いくちばしとなり、その先端の口は斜めに切り落とした形となっている。痩せかは緩やかに下方に包まれており、楕円型で、長さ2.7から3.5ミ、mm、リメートル、幅1から1.2ミ、mm、リメートル、基部には短い柄がある。中等は3つに裂ける。本種では、 蒸気のように花宝の中から枝が伸びてその先端にコボをつける例が知られる。このことは花宝の意味付けを考える上で重視される。花宝は杉属の雌花において花の構造であるメしべを包む壺状の構造でその外側にある輪辺とともに杉属の雌子花を構成するものであるが輪辺の内側、メしべの外側という位置から花碑に由来するものと 一見では思われがちである。しかし、本種のように花宝の内側の芽花の基部から枝が出て新たな子房を形成する例は、花宝が花の尽くしの基部にある構造であることを強く示唆する。近縁の文では、ヒゲハリスゲ族では、メスコバナは背面が大きく裂けた輪辺状の構造に包まれ、その内側、メスコバナの基部からは、オスコバナを複数付けた枝が出る。 この形は本種で、河砲の中からオスコボが出る姿と対応し、このことからこの全容が口を閉じて、河砲に変化したものであることがわかる。日本では北海道、本州、四国、九州から知られ、他に南千島にも分布がある。星の他にはこの中で、南千島の記録がなく、日本固有となっている。森林のやや湿った臨床や林園に生える。本州は、 コボが有志性でつとに鞘があり、加砲は大きくて、先が尖り、中東が三列するなど多分に独特な点が多く、本種一種だけを宮間じうずすげぶしせくと、文大としている。したがって、そのような点で似ているものはない。ただし甘じすげしいバストリコスチグマは、やはりくちばしの長い加砲をつけ、全体に本種と似ている。違いとしては、この種ではいただきコボが有性。 岩はコボが姿勢であり、その点では標準的なすげの形となっている。なお、この種は、花がない株では雰囲気がスゲ類らしくなく、稲科植物と間違えかねないとのこと。名前の上では、ジュズスゲ、コジュズスゲなど類似のものがあるが、本種とは似ておらず、またこれらの主観でもさほどの類似性はない。あえて言えばコボが大型で細長く尖っている点くらいである。 環境省のレッドデータブックには取り上げられていないが、府県別の状況では14の府県で何らかの指定がある。特に大ね千葉県から滋賀県の南、佐賀県を結ぶ太平洋岸の線上にレベルの高い指定の地域が並んでおり、これが分布の南限域にあたるもののようである。この地域では産地も個体も少ないようで、神奈川県や愛媛県でそのような言及が見られる。 以下、主として、星のほか、P234 大橋岡編、P322 大橋岡編、P322 以下も勝山、P45 勝山、P153 星のほか、P234 なお、勝山にも、国外分布の項に固有との表現があり、南千島を国内分布に扱っているらしく、高度な政治的判断があったものと思われる。星のほか P234 星のほか、P234、P482 これに関して、星のほかでは、本種と、この種の近縁性が述べられている。しかしこの種の扱いは、死をことにして山地スげブしぜくて、デブルズとなっている。星のほか、P184、この点でも山地スげも同様とのことで、両種とも、今後詳細な調査が必要とされる、とも。 日本のレッドデータ検索システム2021年5月11日、閲覧、ありがとうございます。